トゥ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 空が落ちればいいの。あ、口ずさんでる曲っていうのは著作権引っかかるんですかね。心身です、眠い。ですね、今日はグラノーラグラノーラばっかりやないか。ただこれが違いました。フルグラトロピカルココナッツ味っていうのがあったので、これ何でしょうかっていう。ココナッツチップ 10% 増加。なんだろうなーっていう。なんかね、ハワイ州観光局公認みたいな。ハワイですよ、ハワイ。ほら、島根県か鳥取のハワイぐらいしか行ったことがないですね。あ、どっちだ、鳥取県やってな。鳥取のハワイやったかな。はい。ハワイっていうところが、ハワイっていうところが日本にもあるんですね。で、ハワイ、ココナッツ、ちょっと味がどんなもんか。ココナッツ味に焼き上げたグラノーラに、ココナッツチップとトロピカルフルーツのマンゴー、パイナップル、アセロラをトッピング。本格的なココナッツの香りとコクが感じられ、トロピカルフルーツの程よい酸味で後味すっきり、食べ飽きない味わいになってるそうです。で、こっち通常の俺の大好きなグラノーラあるんですよ、グラノーラ。これとこれを見比べるとこんな感じなんですね。ここが違うんですね、これが。この、こことここが。フルーツグラノーラはイチゴとかリンゴ、レーズン、マンゴー、ココナッツ。ココナッツここに入ってるんですよね。え、かぼちゃかこれ。あ、かぼちゃの種でしたね。で、パパイヤ。パパイヤ。パパイヤーン。で、こっちにはココナッツと、うん、マンゴーと、これなんだ。アセロラか。で、パイナップルの粒々が入ってるっていう。で、その他にもこいつと、ここ。こことここの違いはね、なんだったっけな。アーモンドパウダーがこっちには入ってて、こっちには書いてないんですよね。なんだろうなーっていうところですけど。で、今から食べたいと思います。まあ、レビューじゃなくて Vlog なんで、まあ、だらだらやりますけど、まあ、ちょっとわかりやすいようにね、ちょっと、これに、もうちょっと下に向けようか。もうちょっと下ね。もうちょい、ち、はい、こんな感じ。こんなもんか。細かいとね、下の方に溜まるので、あ、細かい粒。よし。ああ、なんか。ああ、もうここ。ああ、ココナッツや。ココナッツの匂いがする。ああ、ココナッツですね。はい。うわ、もう。トロピカルココナッツ味。ココナッツの味、味っていうか匂いです。これココナッツですよ。ココナッツの匂いするわ。なんか、うわ、なんか懐かしい。あの、ココナッツの リキュールってあったじゃないですか。あれ何やったっけな。ココナッツのリキュール。あれトロピカルって、トロピカルな、トロピカルな、なんかシールみたいな貼っとったな。懐かしい。あの匂いがする。はい。できました。というわけで、これでわかりやすく、ココナッツ風味を味わってみたいと思いますと。確かにね、これがなんだ、赤いの。いただきます。ああ、もう、全然違うわ。一口入れた。段階で。美味しい。ココナッツで焼き上げてるからもう味からして違いますね。うん、これ好きだな、これは。これは好きだな。
味しい。ココナッツが苦手な人はどうかなって感じですけど、ココナッツのあの感じ、あのリキュール何やったっけな、あのリキュール何やったっけな、あ、美味しいです、美味しい、美味しいです、これ、うん、通常のフルグラム美味しいですけど、パパイヤ、お父ちゃんやめてあげて、うん、美味しい、美味しい美味しいです、これ、これはうまい。ああ、美味しいですね、これ。わあ、いいわ。これいいですね。期間限定だそうなので。買うなら今しかない。っていう。もともとのこっちの方もいいんですけどね。フルグラ。なんか、赤いキツネと緑のタークみたいなのかな。赤いフルグラと緑のフルグラ。うん。美味しいです、これ。というわけで、ゆっくり食べたいと思います。これは正解ですね。美味しいですね。良い。まあどうせならこれとこの両方買ってきて一個の器でぐちゃぐちゃに混ぜるとなんかケミストリーな反応が起きるかもしれないですね。どっちが勝つか、多分ココナッツの風味が勝ちそうですね。ただ口の中に入れたそのフルーツは、フルグラに入ってるどうだろうな、いちごとか、まあでもいちごがよく味がして美味しいですけど、こっちはアセロラとマンゴーの味も、いいですね。なんだ、スパイスというか、いい味だ。うん、よし、そう、はい。はい、というわけで、Vlog でした。ご視聴ありがとうございました。